レアル・ソシエダは、現地時間9日、新たに1名に、型コロナウイルス陽性が確認されたと発表。だ。クラブの公式サイトで伝えられている。今、ズンのリーガはダゾーンで、いつでもどこでも簡単、超。1ヶ月無料お試し実施中、ソシエダは8日に1000、スタッフなどを対象に、PCR 検査を実施。1名に新コロナ陽性が確認されたという。現在は事故、話されていると発表されている。ソシエダの式サイトでは、選手名は明かされていないが、旧、負のスペイン、アスは、ブラジル人、FW ウィリアン、ジョゼの公式インスタグラムの投稿を引用。ヨゼは、インスタグラムで、僕は、最近の検査で、性が確認されたことをアナウンスしたい。リーグ開幕戦でチームメイトを助けることがでないのは悲しい。すぐに戻ってくるために努む、するとコメントし、13日に行われるバリャドリド戦の出場はできないことを明かしている。メディアによると、ソシエダで感染が確認されたのは6人目であるようだ。ジョゼの早期復帰、願いたい。りょう。